クロちゃんは食べててね。あ、タマちゃんは食べててね。タマちゃんは食べててね。こっちとか。クロちゃんが溜まってるね。いいね。あ、葉っぱ食べちゃう。黒。こっち。あ、ちょっとよかった。黒。どうしたん？黒。黒。ほら、黒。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 ほら。うちにも来るけど。止まっちゃう。どうした？どうした？置いとこう。ほら。よいしょ。これ、あった。ちょっと待っててね。ああ、こぼさないと。
ちょっと上げるか。ね